で自民党はですね、今までどういう活動をしてきたかというと、まずですね、9条変えようとしたんですね、ストレートに。そしたらこれはですね、できなかった。そこで2段階方式を取ったわけです。まずですね、改正手続きを緩和して、改正しやすくしよう。そしてその後9条変えようとしたんだけど、これが裏口入学だと言われてですね、ダメになった。そこで今度は3段階方式を取りました。これが今実行している最中です。まずですね、解釈によって憲法を変えちゃう。これは閣議決定とですね、安保法というね、憲法違反の法律を通すことによって、憲法を変えちゃう。これはもう実行されました。で、次にですね、明文改憲といって、9条以外の憲法の条項を変えて、国民を憲法改正にならすというですね、これが第2段階です。これ今やろうとしてるんですね。そして第3段階で9条を変えちゃうというふうに考えています。でこの明文改憲何にしようかというのでですね、皆さんがじゃあ受け入れられやすいものというので3つ考えました。1つは環境権ですね。これいいじゃないと思うかもしれない。それから財政規律条項です。こんだけ借金があるんだからこれ大事じゃないと思うかもしれない。3つ目が災害を理由とする緊急事態条項です。で実は環境権はですね、衆議院議員が一昨年ヨーロッパに視察に行ったら、憲法にこれ入れると乱素が増えるって分かったんですね。で公明党もこれ言ってたんですが、急に言わなくなっちゃった。で財政規律条項は入れても入れなくても借金は増えるよねというんで、最後に起こったのが災害を理由とした緊急事態条項なんですね。東日本大震災の余韻がある間にこれ入れちゃおうというふうになったんです。ところがこの緊急事態条項はお試し会見と言われるんですが、お試し会見どころかむちゃくちゃ危険な制度なんですね。実は9条よりも危険なんです。でまずですね、緊急事態条項の中にある国家緊急権というのは何なのかね、それを説明しますね。国家緊急権とは、戦争、内乱、恐慌ないし大規模な自然災害など、平時の統治機構をもってしては対処できない非常事態において、国家権力が国家の存立を維持するため、国家が生き残るために立憲的な憲法秩序、人権の保障と権力分立を一時停止しちゃう。漢字がいっぱい並んでますね。要するにね、戦争内乱などの非常事態に国家のために、国のために人権保障と権力分立をやめちゃうという制度ですね。だから危険性、大変危険な制度なんです。諸刃の剣と言われている。便利な面もある、権力集中するから便利な面もあるけれども、実は人権保障、権力分立やめちゃうから危険性の方がはるかに大きいんですね。ですから歴史的にはですね、野心的な軍人とか政治家に乱用されていた4つのね、危険性あります。1つ目はですね、不当な目的、要するに、宣告が正当化されない時も使われる。緊急事態じゃないのに自分の権力のために緊急事態だと言って発動されちゃうんですね。から2つ目はですね、期間の延長、非常事態が去った後もですね、これ使ってる。要するに一旦握った権力を離さないんですね。で3つ目はですね、過度な人権制限、どさくさに紛れて人権をむちゃくちゃ制限する、収容所に送っちゃったりする。で4つ目ですね、司法の遠慮。そうすると裁判所もですね、判決によって、政府がコントロールしなくなっちゃうんです。つまり誰も止められなくなっちゃうということなんですね。ナチスドイツというのがあるんですが、これナチスドイツはですね、独裁権を取得したんだけど、これは合法的にやったんですね。革命もクーデターも起こしてないんです。どうやったかというと、緊急事態条項を使ったんですね。1933年の1月30日にね、ヒットラーは合法的にですね、これは多数派になったんでね、内閣作りました。総理大臣になったんですね。ごめんなさい、首相になったんです。で翌月2月28日に国会議事堂が何者かによって放火されたんですね。そうしたらですね、その翌日、27日です。その28日にナチスはこれはドイツ共産党の仕業だと断定して、そしてドイツ共産党員を令状なくバーッと逮捕してたんです。何千人もですね。これで西ヨーロッパで一番大きかったドイツ共産党は事実上なくなっちゃったんですね。で、その後ですね、徹底した干渉をした選挙を3月5日に実施したんですね。
でも国民はですね、やっぱ不安だったんですよね。ナチスは第一党になりましたけど、過半数取れなかった。そこでどうしたかというと、3月25日に全権委任法といってですね、国会の持ってる立法権が全部政府に移っちゃうという、そういう法律を作ったんです。つまり政府はやりたいことがし放題になってしまう。それが3月25日、これを強行採決したんですね。共産党は、身柄拘束されても81人当選していたんですね。議員がいたんだけど登院できない状態です。逮捕されてますから。そこで国会で強行採決して全権委任法を通しちゃった。これで独裁が成立しちゃったんですね。これね、国家緊急権発令したのが2月の28日でしょ。全権委任法が成立して独裁が成立したのが3月25日、1ヶ月経ってないんです。独裁っていうのはやろうと思ったらあっという間に成立するんです、ね、これはよく知ってください。このナチスのですね、この、緊急事態条項の使い方もですね、反対政党を弾圧するためにやったんですね。別に緊急事態じゃないのにですね。だって放火があった翌日に誰が犯人かなんて分かるわけないです。実は放火の翌日ですね、ドイツ共産党の仕業だということで共産党員がたくさん逮捕起訴されましたけど、後で勇気のある裁判官にみんな無罪な判決が出されてるんですよね。